ほら来てるから。これ乗んな、これ乗ってないよ。すげえ。運転席座ってみよう。あそこ。踏切を渡るときは右左を確かめて渡りましょう。停車機が開いたしたら危ないですから、入らないでください。右左を確かめて渡りましょう。
あれが一番有名な。また降りないで。ピースやれ、ピース。あ、ピース。まだか。こっち見ろよ。今度新幹線に行きたい。今ね乗ってんの。今そこに行ってんだよ。もういなくなった。運転席ですか？おう。全体的に。こっち壊れてる。こっちも壊れてる。信号がある。うわー、すげえ。こうなってるんだね。ねえ。しょうがない。あー、ママたち来たよ。僕乗りたいまた。もっと乗りたい。帰ろうか。帰る？それはいいや。こんな行かなきゃ。暑くて。
あ、作ってあって。順番だろ。ほら、俺が運転し。これ。ガルだな。一番下行ってきてみな。奥。うん。もっと広くした違う。なんだ。運転手2人いないんだよ、本当はね。1人で運転するんだよ。はい。いいよ、ようちゃん。あれ乗らないでいいの？乗ってみたい。せっかくだからね。ママと乗りたい。
こっち乗ってもいい。僕が運転してたの。ここからだよ。あ、向こうにほら橋がある。向こう回ってこなきゃダメだ。お兄ちゃんだったら乗れるよ。ほら、足元でさ。ママも乗ってみたい。パパたまには入ったら中に。顔出してごらん。そうそう。あ、可愛い写真撮ってあげればいい。警報器が鳴り出したら危ないですから入らないでください。ほら、海になるじゃない。さあ下がりますよ。発車。はい、終点です。